はい、皆さんこんにちは。今回はですね、なんていうか、サムタッチっていうサムタッチキーボードっていうものですね。サムタッチキーボードっていうものを購入しました。で、親指シフトのことですね。これは何でしょうか。こういうあれですね。これとっても映ってますか。こういう感じですかね。こういうものですね。一応こんな感じでなっています。それと、これは接続の前にお読みくださいっていうものですね。で、これはこれでいいですね。で、それではですね、これをね、関係なし、これも関係なしと、はいはい。こんな感じのものですね。で、親指シフトですから、親指をこうやってホームポジションへ、こんな感じになるんでしょうか。こういう感じでやるんでしょうかね。私は初めてです。で、なぜこれを購入したかと言いますと、別に早く打ちたいからとかね、何か職業で必要だとか、そういうのではありません。もうただ単に興味があったっていうかね、リハビリということになりましょうか。こういうことをこれとの比較見てみましょうか。これはヤルフォースとの比較でこれ USB 接続になってますね。こんな感じでしょうかね。こんな感じ。一回り小さい感じでしょうかね。そんな感じです。裏もそんなにないですよね。裏のところもこんな感じでね、接続できるようになって、そんな感じでしょうかね。ここのところはこういう風にねなってるっていうところでしょうかね。こっち側もなってますし、そんな感じでしょうかね。いつもこれで金打ちしてるんですけども、金打ちしててもそんなにどういうんかな、なんか文章があって、でその文章をタイプで起こすとかっていうかね、そういうのとか、あるいはテープっていうか録音されたものに対してそういうふうなやるっていうことをしているわけではありませんので、十分なんですよね、金打ちで。ローマ字入力もしてたんですけどもね、最初は。だけど金入力の方が楽なんじゃないかなっていうね、そういう風な気持ちがあって、それで金入力をねするようになったんですけれども、でLinux ですので、Linux にも対応なんかできてるようですので、またそれもねちょっとねやってみたいと思います。とりあえずはレビューということでですね、こんな感じですっていうね、この押す感じもそうですね、こんな感じでしょうかね。
こういう感じになっています。で、面白いのが、普通はこの辺にバックスペースがありますよね。この辺にバックスペース、この辺っていうか、ここにありますよね。バックスペースはね。ちょっとこれを伸ばして、これをちょっと。ね。ここにバックスペースありますよね。で、これの場合は、ここにあるんですよね。ここにバックスペースがあるんですよ。だから、多分、こう、打ちますよね。そして、手前にやろうと思って、こうなると思うんですよね。こっちの方だと、こういう風になりますよね。ところが、これの場合はこう打ってても、こうでいいわけですよね。これでいいわけですよね。だから、なんていうのか、すごく、そういう意味においては、ここにあるっていうのはすごくいいと思いますね。それほど、あとはどうでしょうか。違いと言いますと、それほど、あとはないですよね、そんなに。この、どういうかな、親指シフトがここにあって、ね、この無変換と変換、ね、ここにあってっていう風に、空白ってこうスペースキーですよね。それがこういう風にあるっていうね。それはかなもあるし、こら、この、なんだっけ、Windows マークの、あれはここですよね。そんな感じで、今回これ購入して、いくらぐらいだったでしょうかね。16,000円ぐらいだったんじゃなかったでしょうか。5,000円か6,000円前後ってところでしょうかね。そんなに安くないですね。安くないですよ。これ他のところもこういうのいっぱい作ればね、安くなるんでしょうけども、富士通だけでしょうからね、こういうことしているのは。だからこれは仕方ないっちゃ仕方ないんですよね。だけどもうこれでなんて言うんですか、若い人でしたらパタパタパタっと打てるようにね、なれると思います。私の場合はリハビリですからね。手のリハビリですから、早く打つ必要はありません。ゆっくりゆっくり楽をしたいっていうちょっと横島ですかね。でもそういうことで。これを使って、最初の練習をしてみたいと思います。それで、ここにあるようにやってみたいと思うんですけれども、どういうんでしょうね。ここに、わからないですから、ここに、何ですか、ウィキペディアのをちょっと加工してね、そして、やっております。で、それでですね、あとこれはエディターですよね。それで、今回は、アンシーですね。アンシーになります。で、半角電角を押して、これ小指で押すんだったっけな。そして、ホームポジションに持ってきて、何を打ちましょうか。東京都と打ちましょうか。とはこれですか。うはこれね。きは中指。きよときよはどこだ。薬指だけど、あれですね。こうですね。なったね。うですね。とはどれだ。そうだ。東京都だから、これだ。これでいいんだね。
で、変換と。ああ、違う。そうだ、これで OK。ね、東京都と打ってみました。あれからですね、購入してから、練習は一度もしていないです。ただまあ、必要なメールだとか、それを、入力していたりとか、それだけですね。もう練習はあんまり、ね、実践が大好きなもんですから、もうそれだけですね。ちょっと文章を書くっていうようなことは何回かやりました。ちょっと、どのくらいになったかっていうので、ちょっとやってみますね。何を入力しましょう。あ、そうですね。みなさん、点かな点。こんにちは、丸。こんな感じです、今。1ヶ月目です。まだこんな状態ですね。でも、もう、大体どこにあるか、キーボードのあいうえおがね、カタカナ、ごめんなさい。カナが、ひらがなが、どこにあるかっていうのを、大体わかるようになりました。ただわかりにくいのは、小さいあとかいとかっていうのがちょっとわからないっていう感じで、1ヶ月目、こんな感じになっております。ありがとうございました。